手になりたいです。新幹線の運転手になりたいです。何笑ってんだよ。私のどこが好きですか？可愛いところが好きです。こういうのが好きなのにね。まあね、こういうところも好きなの。ピカピカの1年生。私が好きな男の子は4人います。ピカピカの1年生。